どうも、着バスです。今私は、バンコクスワンナプーム国際空港に来ております。今ね、こちらに乗り継ぎで来ておりまして、今からねトランジットでしばらく時間がありますので、今回紹介するのはこちら、ミラクルラウンジを紹介させていただこうと思っております。こちらプライオリティパスで入れるラウンジとなっておりまして、ちょっとね時間制限があるかもしれないんですけど、それもね後で合わせて紹介できたらなと思っております。それでは行きます。ではね、アイスとコーヒーだけいただきました。おいしい。さりげなくネスレが出してアイスクリーム。ラウンジの印象としてはかなり狭いですね。で、入り口で聞いたところ2時間まで滞在可能ということで、2時間以上は入れないって感じですね。アイスは食べれないですね。でお腹もそんな空いてなかったんでちょうどいいです。だいぶ狭めなのでお手洗いもないですし、ラウンジ内にはシャワーもありません。でも Wi-Fi のサービスはちゃんとありますね。入り口で、パスワードがもらえます。それではね、ちょっとサクッと食べて出たいと思います。それではね、ラウンジ出ました。今回はミラクルラウンジ、プライオリティパスで入れるラウンジで2時間だけ入れる感じとなっております。一応ね、食事とアルコールとアイスは提供がありますので、もしね、このスワナプム国際空港を利用される際は利用してみてはいかがでしょうか。ラウンジ内はかなり狭いんでね、まあ、それもね確保して利用することをお勧めします。今回のがちょっと短くなってしまったんですけども、もし役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますので、もしよかったらチェックとフォローしていただけると幸いです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。